5番でございます。はい。今日は、はい、とっちゃの、冷しゃぶ、梅肉ソースです。後で見て、男梅ふりかけ。美味しい。いただきまーす。楽しみ。はい。お疲れ様。お疲れ様。冷えじゃー。パリしてる。めあのさ、トマトってどこから出てくるの？どこから出てくるの？パパ、やっぱりね、はい、こいつっしょ。マヨでーす。はい。超食べた。もう腹いっぱい。まだおごなきゃです。